誰が作ったの？見たことないドレスだわ。これいいでしょ。私も一度こんなの着てみたい。私もすごくおしゃれだし、私もこれ欲しい。ネズミさんが縫ってくれる。これとっても気持ちいい。プリンセスバネロペのおかげね。くつろぎの女王様だわ。最高。私人間のものいっぱい集めてきたけど、まさかこれが着られるなんて。なんて言った？ああ、シャツ。夢に見たシャツを着て。ちょ、待てよ。ねえ、何これ？え？歌ってるのよ。でも突然音楽が流れてスポットライトが当たって、みんなも見えたよね。プリンセスが自分の夢を歌うときはああなるのよ。私はあんな風になったことないけど、一度もない。じゃあやってみたら？あなたが本当にやりたいこと、それを歌うの。わかった。あ、うん、やってみる。じゃあ、ソーハンドル、ソーハンドル、ハンドルが欲しいよ。ドゥルドゥプップアップ。